アンコールワットの町シェムリアップからチョムラプソー。日本語ガイドの面白街歩きへようこそ。今日も楽しく笑顔で過ごしましょう。សួស្តីឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិខ្មែរសង្ក្រាន្តឆ្នាំថ្មីអង្គរ Palace នៃកម្ពុជាអត់ច្បាស់ទេព្រាវតែនេះខ្ញុំមកអង្គុយណា皆さん、今日の街歩きはいかがでしたか？継続は力なり。諦めないで私たちも一生懸命頑張ります。スースー。
チャンネル登録といいねをよろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。